点検が終了し、安全の確認が取れますと、我孫子駅まで運転を再開いたします。恐れ入りますが、車内にてお待ちください。お待たせいたしました。これより我孫子駅発車をいたします。なお、先ほどお伝えいたしましたが、小移動を行います。その後、安全の確認をもう片側行います。恐れ入りますが、今しばらくお待ちください。これより我孫子駅に向けて小移動をいたします。ホーム側のドアが閉まりますのでご注意ください。徐行みたいな感じで、とりあえず我孫子まで出れば、常磐線に乗り換えられれば、多分到着時間が読めると思うんですけれども、今なんか一回止まったりして確認したりするので、もし今ね、東我孫子から、東我孫子から我孫子に行くまでの成田線なんですよ。で、常磐線に乗り換えれば、もうそこから20分ぐらいに着くので、お客様にお知らせいたします。これよりもう片側の車両点検を行います。これよりもう片側の車両点検を行います。最終的な安全の確認が取れますので、恐れ入りますが、発車まで車内にてお待ちください。なお、大変危険ですので、線路には降りないでください。大変危険ですので、線路には降りないでください。
はい。できます。はい。10分遅れスタートとかって可能ですかね、もしあれだったら。一応向かうので、とりあえず我孫子に着いた時点で電車に乗れればもう北千住に着く時間が読めるので、もう一度連絡します。はい。はい。はい。失礼します。最終的な安全の確認が取れたため、まもなく運転を再開できる見込みです。恐れ入りますが、もうしばらくお待ちください。大変お待たせいたしました。最終的な安全の確認が取れましたため、これより運転を再開いたします。列車遅れまして申し訳ございません。電車が動きますのでご注意ください。The next station is Atico Terminal. The doors on the right side will open. Please change here for the Dobong Line. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. ご乗車ありがとうございました。まもなく終点の我孫子です。2番線に到着いたします。お出口は右側です。我孫子より先、常磐線下り、天王台、取手方面ご利用のお客様が降りたホーム、向かい側1番線、常磐線上り、日暮里、上野方面ご利用のお客様が2番線、常磐線各駅停車、北柏、新松戸方面ご利用のお客様は7番線でそれぞれお乗り換えください。この電車は途中、次の車両の
のところ列車遅れまして申し訳ございません。まもなく終点我孫子に到着いたします。2番線到着お出口は右側です。到着の際、列車大きく揺れますのでご注意ください。